今シーズン2勝目を挙げました。今日の投球振り返っていかがでしょうか。そうですね、6回までは、結構思い通りに投げれて、いい形で抑えてたんですけど、6回、7回途中で変わってしまったのが、まあ、後悔あります。今日は相手が今シーズン初対戦のオリックスでした。どの意識で思いましたか。結構打たれるバッターが多かったので、そのバッターをなんとかって思ったんですけど、安達選手にはずっと打たれてしまったので、次はしっかり抑えたいと思います。今日も今投手らしい多彩な変化球を駆使したピッチング光ったと思いますけれども、そのあたりの手応えはどうでしたか。そうですね、7回以外は本当に、全球種、思ったところに投げれたと思います。特に今日は3番の吉田選手は3打席完全に抑えたようにも見えましたけれども、ご自身はどうでしょうか。いや、もう本当にずっと打たれてるんで、今日抑えられたので、いい流れになって、また抑えれたらいいなと思います。今日これで2勝目を挙げました。今シーズンここまで4試合に登板して、いずれも2失点以内と非常に今シーズンも安定しています。これについてはどうでしょうか。そうですね、まあ、今日は、後ろのピッチャーに助けてもらっているので、何とか回をしっかり投げ終えて、次のピッチャーに回せるように、そして長いイニングを投げれるようにまた頑張りたいと思います。これでチームは負け越しがなくなって、勝率も5割を超えてきました。まだチーム長いですけれども、本当に長いですけども、最後にメッセージお願いいたします。そうですね、また明日鈴木が投げるので、次こそ勝てるように熱い声援よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。今日の中が本日の2投目を受けました。2投目を受けました。